待って、今のなし。ブス、無理無理無理、笑うなんて無理すぎ、にやけちゃうに決まってんじゃん。だって今相当嬉しさ半端ないし。でも待って、次マジ本気出す、次絶対ちゃんとやるから、もう一回撮って。気合い入れてセットと着付けしてもらったんだよね。どうしたの？もしかしてうなじにベタにドキッとしちゃったけ？あ、マジ？スワローテールさんのです。綺麗ですよね。本当に嬉しそうね。めっちゃ上がってきた。マジで合わせくっそ楽しみ。なんだ、超余裕。もっとむずいかと。汗じみになってしまうので衣装も手洗いしましょうか。あ、ウィッグの洗いすぎも良くないんですね。そんなことは、うわ、うっそー。ガチで点上げなんだけど、浴衣着てきてよかった。お付き合いが4匹。五条くん、今彼女いないんだ。そんなに面白いかしら。やっぱり嫌な女なの。なんか最初分かんなくて、あとこことかもほら。音楽だからな。そうなんだよ。やっばー。あー、私ガチで五条くんのこと好きになってるんだけど。無理、待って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 、めっちゃ可愛いじゃん。なに、五条くん好き。しんど。てかどうしよう、どうしていいかわかんないんだけど。二人きりだし。出勤。そういえば岩月も昨日花火大会やってましたね。は？なんで誘ってくんないの？誘ってよ。宿題で行けませんでしたよね。ありがとうございます。無理すぎ。つぶやいていいですか？いいけど、メイク落ちるわよ。雪人おうちデート、やば、最高なんだけど。永遠に続いてほしすぎる。北川さん、とても綺麗でした。水木は大丈夫です。ただ今はそっとしておいてください。え、切れた、ごめんね。いけない北川さん、悲しげな表情なんです。ものすごく笑顔ですよ。ジジ様、可愛いオブ可愛すぎて無理。さりげに触ってすみません。別にいいわよ。うちに来てもらって準備しました。二人で？はい。もしもし、北川さん、どうしました？別に、どうもしてないけど。やっぱ、どうすんのこれ。絶
ちょっとマジしんどい、無理無理無理、本当好き、大好き、五条くん大好き。五条くん好きだよ。またね。